ばい、火が消えそうです。さあ、焚き火管理人のちゃんが頑張ります。キャプテンスタックのこういうカチャカチャカチャンとかしまえるやつ、キャプテンスタックなんか何百円かでホームセンターにだいぶ風がこっち向き。そっちの方がやっぱり空気の量が多いのかな。いや、中から入れるのよ。あ下の方の中から上に上げてあげるの。火がする。つきましたね。
に火つけようとしてるけどなかなか今つかない。下にやっぱ潜らせないとダメですよ。潜らせたらやっぱ来ますよ。ちょうどいいところに。ああ、やっぱ空気も入ってね。下にやっぱ空気がいってないってことですね。要は。なるほど。火が弱いなと思ってさ、入らなくてさ、はい。差し込んじゃうのよ。はいはい。一気に来ましたね。なるほど。すげえ来た。なるほど。面白い。焚き火もたかがされど焚き火っすね。面白いっすねこれ。ちょっとだけで全然違う。空気を入れるのが大事。だから結局これ作ってるけど全然使わないっていう。でも食わないもん。またでいい。もうなんか別にあとお湯割りさえ飲めりゃいいやみたいな。お腹いっぱいなんだね。室賀さんドラム今叩こうと思ったらすぐ叩けるもんですか？叩けるよ。おおすごい。覚えてるから。いくつの頃からやってたんですか？室賀さん。高一だから16、15、16バンド？バンドで、なんか家門とかと一緒にやってた。家門のほらドラムのさ、はい兄って言われるの、ちっちゃんと俺なんか呼んでんだけど、はい。が同じ中学、小学校中学一緒だったから、マジっすか？家門のドラムと中学一緒？小学校中学校。やべえ。で、ドラムって当時いなかったんだよ。はいはいはいこんなに。で、俺やってるからはいやれよみたいな。はいはいで、当時はヘビーメタルを聴いてたから、はいはいはいこの人がこう家門のほらギターのお兄ちゃんいるじゃん。はいあの人が先に聴いてたの。はいで、弟が聴いて、それを押し売りしたいじゃん、中学の時に。はいで、お前これ聴けよ、これ聴けよって言って、俺なんか何の関係もなかったんだよ。部活も。はい当時バスケ部だったから。はいはいだけあ、ど、古川さんもバスケやってじゃあ俺はサッカー部だったのよ。はいはいだけど、知ってるから、はい小学校からね、はいはいお前これ聴けよ、これ聴けよみたいな。はいで、これ聞いてさ、聞いたわけよ。はいアイアンわかんねえしさ、はいマイケル・シェンターとか聞いてたわけよ、こって。はクイーンといかね。はいはいそしたら、だんだんと、お前、今度ドラム叩けよ。はいはいそれで、高校行ってバンドやり始めた時に、それを聞いてるから、はいじゃあちょっとやってみようかな。はいでボーカルやりたい人間、ギターやりたい人間とかいるから、はいドラムいなかったのよ。はいはいはいじゃあ、やるよ。そしたらもう、でもほら、希少だからさ、はい1年生なのに、はい怖い先輩が来てさ、あるあね。室賀って誰？はいはいそしたらさ、小学校の時一緒だった人が、はい高校でまた出会ったわけ、中学で来たんだけど、ほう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 その人バンドやり始めたの。はいはいそしたら、1年の、室賀って俺で、小学校知ってるから、はいはい敵隊にいたから、はいちょっと一緒にやってもらえるか聞いてやるよって言って、はいはいで、こう、クラスに来てさ、はいで、ドラムのレッスンが、ほうマジっすか？そしたらさ、両方爆発しちゃったのよ。ほう1年バンドとはい先輩バンド。先輩バンドはパンクだから。はいはい1年バンドは、ハードロックだかはいはいら。俺結構美味しくてさ、はい文化祭がなんだし、両方出れたの。はいはいまあ先輩のやつも1年のやつもそれは引っ張りだこでしょいないからドラムがさあ、だけど、みんなやりたじゃん。はいはいはいまあそうですねよかった、サッカー部の先輩なんかも、はい当時の
トイレ連れ込んでさボコボコ事件とかあったわけよ、はいはいはいそしたらわざわざ来てくれよ、はいはい。お前今日部活来んな、ほう何ですか、いや今日は来んな、ほう。いや今日はお前休んでいいからしたら流血事件のトイレで人類自然ボコられる、はだからもうそういう分だと可愛がったの、あ。はあ。なるほど。いや、いいっすね。だからねハードロック、ヘビーメタル、パンク、ね、ポップまで、全部叩いたの、ジャズだけはできなかった、はいはい。村松さん、コピーバンドやってたんですか？初めの時コピーで気がついてる、まあ、基本みんなコピーからですよ。うん、何コピーしてたんですか？その当時。だからパンクだったら、はい。スタークラブで、そっちが ARB もやったでしょ、はい。八王子にさ、八王子のバンドでちょっと面白いバンドがあって、はい。まあラフンノーツだったね、ああ、ラフィンノースね。ブルーハーツがあったし、ああ、コージが高校の時、あいつやっぱパンクバンドブルーハーツやってたんですよ。やってた、一番いい時だね。で、あとね、ミラードっていうバンドとかあってね、はい。で、ハードロックの方は、日本でいうラウダのアーシェイカはいはい。ー、X ベルっていうのがね、ずっとやって、でたまに流行りのやつやるんだったら、レベッカをもがいたり、ああ、いいっすね。ミニマリ叩いたり、ああ、いいっすね、ジュジマリ。大好きっすよ、レベッカジュジマリ。社会人になって、はい。軽トラのバンドを作った時は、ほう。あれだったよ、ジュリマリだったの。マジっすか？で、ここで時はカヨも買ったの。マジっすか？すごいすごい。バンドやりましょうよ、もうバンド。やっぱ今の子らってお手本が豊富にあるじゃないですか。そうだね。要は室賀さんたち、さらにその前、その後、ずっと世代を紡いできて、今が若い子たちが、先生がもう今で、室賀さんたちの先生って何だったら日本人もそうだけど外人がメインだったりするじゃないですか。もうバンヘイレンだったりね。日本人はまだまだ少なかった時代でもあるわけですから、僕らが子供の頃って。だからそれから言ったら、だって今の子たちって例えば勇気とか萌えなもそうでしょうけど、よくネットであるのが、お父さんが聞いてたとかお母さんが車の中でいつも聞いてたから僕はユニコーンが好きですって言うんですよ。でもユニコーン自体は君ら知らんでしょと。感情は知ってるよ。そうちなみに室賀さん、ユニコーンって今再結成して、そうだよね、ちょっと前ね。ユニコーンとかだってそうだしさ、僕ユニコーン大好きなんですよ。今なんてさ、夜遊びが出てた。はいはい。革命だよ。はい。夜遊びなんてすごいっすね。大好きっすよ。ずーっと持ったから群青くらいしてる。はいはい。ずーっと群青だったからね。ちょっと前まで。いやだからまさか室賀さんと僕歌の趣味が合うなと思って。でも今ずっとかかってるのも僕好きなのばっかですよ。知らないのもあるけど曲調が全部僕が好きなやつ今ずっと流れてるの。だってさ、夜遊びにさ、子いくらちゃんなんてさ、ああよく使うの分かる。はいはいはい。いろんなあーがはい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 。あれがいいんですよ。いろんなあーがあって、で新しい曲のやつにあーってがあるじゃん。このあーで編集してもらいたいんだけど、これ群青のあーの言ったけど、2回目のあーと山頂の洋服がそれが好きで、とてもわかりますね。2回目のあーがねって言うんだけど、誰もこれ聞いてないわけよ。僕はわかります。あそこのあーがいい。どっちかって言ったら俺2回目のあーがいい。わかりますよ。とてもよくわかります。そういう細かいところなんだよね。本当ね、
まいなこの子は。いくらちゃんやばいですね。うまいな。でね、僕ね、最近フジファブリックっていうのが好きなんですよ。亡くなっちゃったけどね。そうまさに富士吉田出身の志村正彦が、でも彼は奥田民生に師事してたんですよ。僕ら中学校の時に富士急ハイランドで奥田民生がライブやってるのを見てバンドマンになる。でね、その僕の今大好きなフジファブリックがついこの間いくらちゃんとコラボしたんですよ。足りない少ないっていう楽曲があって YouTube 出てます。その歌自体はね、フジファブリックってとにかく多分ね室賀さんなら分かると思うんですけどハイセンスすぎるっす。だから大衆受けしない曲が多いんですよ。で、かなり凝った楽器をやってる人じゃないとそのテクニック分からんよっていう。こういうのが好き。結構ここでこの転調したとかさ、ちょっとここでこういう構成するんだってなんかコード進行がありえない進行してたりするらしいんですよね。やっぱりもうね。いやー目が痛い。これ結構上手だよなこの滝が。かなり。多分さこのダイジェストにあれもちょっと大丈夫かもしれない。ダッチオーブンがこうやって。とにかくだからフジファブリックがいくらちゃんとコラボしたのがちょっと俺それ聞きたい。ちょっとやばくて。おっ買っちゃってくださいよ。室賀さんのために買ってきた。香りがいいよね。いいっすね。やっぱ最近はもうこの増産したのか、どこでも手に入りますけど、そうですよね。前予約してたじゃないですかみんな。居酒屋やってたんですよ。よく新業態開発とかやってたんで、でやっぱ赤切りとかお店で出すとお客さんがやっぱ当時赤切り置いてるねみたいになるわけですよ。でそれをこう20本ぐらいバーッと並べとくとうおーって言うわけですよ。全部こうやってボトルで飲めば赤切りあるみたいになるからあれ面白い。まあそっか。五徳みたいになってる缶が。はい。やっぱちょっと火力が弱いから缶が燃えきんない。そうだね、缶が多すぎるんだよ。ちょっとこの木がなかなか燃えちゃんと火がついてくれないです。こいつがさっきからこいつがあんま火がつかない。もっちゃんコップどこした？僕のコップ？僕のコップはしたいから薪を一回下にいっぱいあれがいっちゃって
でもほら見て室賀さん、だいぶあ、なるでしょ。溶けて、もうだいぶいなくなってます。はい。あ、うまい。どうでいい？うまい。赤切りやっぱうまいっす。飲みやすいっす。ちょっと薄い？いや、全然いいっす。全然いいっす。炭をほじくり。そうだね。一回返してしようか。いい炭の感じにはなってる。なってる。気がしますね。基本的には薪を積みたいな。あ、でもいい。これで一回組んで何本か。こんな感じで。あ、待ってください。こいつをね、じゃあこれ真ん中いっちゃおうよ。そうですね。そうしましょう。それもったいないから。一回。でこの辺のやつを端っこにしたの。穴塞がん程度。こういうのがね、できるから楽しい。そうですね。楽しいっすよ。これよく燃えますよ。この薪、これもめっちゃ燃えるこれ。これあんま燃えない。湿ってる。まだ湿ってるのだともっとグッて決めてから箱に移ったの。これちょっと乾かしましょう。もったいない、せっかくだから。で俺はこっちのやつは乾かしてる感じで、はい。もう温度計入れてるよ。はいはいはい。はい。食品価格に気にしないようなね、はい。夜間があるといいっすね。便利ですよ。いや、これよく売ってますよ、これ。なかなか環境で、はい。手すりでやってる人っていないと、これがね、結構いける。これいいっすよ。これも欲しいっす。いい軽く。いいね。いい感じです。ああ、黒く一番ね。これぐらいのぬるさもちょうどいいかもしれない。一番飲めるよね。あんま油断してるとかなり酔っ払いますね。あとこれあったかいかな。